船長が暴露したペイがでかすぎる人特有の悩みは、船長マジおっぱい小さかった記憶がないからな。船長ね、小学3年生の時におっぱいが大きくなり始めて、君たちおっぱいにさ、成長痛があるの知っていた？君たち。あれめちゃくちゃ痛いんだよ。君たちほんと気をつけてね。しこりみたいなのができ始めて、おっぱいの中にね。そこに当たるともう本当に痛くて、階段の手すりでなんか曲がるカーブの入れ方をミスってバンって胸に当たったことあって、小4くらいの時にもう痛すぎて倒れ込んだ床にバタってあーっつって、あまりの激痛に床に倒れ込んじゃったもんね。成長痛